タートほぼ揃っております。さあ1コーナーまではそんなに距離がありませんが、歓声の中やや手綱をしごきながら9番のサイレン鈴鹿、武豊がやはり行きました。鈴をつけていく馬、追いかけていく馬はいないのか。サンデーブランチ、石野サンデーというあたりが2番手グループですが、前を追いません。9番のサイレン鈴鹿が 1,2 コーナー中間地点で早くもご覧のようなリードを取りました。2番手3番の石野サンデー、その後ろ2番のサンデーブランチと、外からジェラスガイ、そしてインタークレバーといったあたり、早くも9頭が縦長です。7番のスノーエンデバー、その後ろも馬群切れて神のマジックとペイストリーシェフ、そしてその後ろに4番のローゼンカバリー。場内が大きくどよめきました。サイレン鈴鹿のこの差にどよめいております。向こう上面の中間地点を通過していった。リードが5馬身6馬身そのくらいあるでしょうか。残り 800m、 今58秒台ぐらいで通過していきました。3コーナーのカーブです。2番手は石野サンデー、そしてインタークレバーが3番手、その後ろサンデーブランチ、早くも手が動いているか。その後ろに同じ勝負服はジェラスガイ。さあローゼンカバリーは後ろから3頭目、徐々に前に詰め寄っていくが、ここで9番のサイレン鈴鹿のリードがだんだんとなくなってきたか。手綱をしごいて海老名正義、石野サンデーが詰め寄っていく。右道が飛んでいる。さあ前の勢いはどうなんだ。サイレン鈴鹿、末脚はどうなんだ。リードは2馬身くらいしかありません。さあここから変わる馬はいるのか。石野サンデー、そして外からローゼンカバリーもやってくる。インタークレバー、そして中からジェラスガイ。しかし9番のサイレン鈴鹿先頭、リードは2馬身から3馬身。2番手はローゼンカバリーかジェラスガイか。先頭は9番のサイレン鈴鹿、やはり逃げ切った。2着争いはジェラスガイか4番のローゼンカバリーか。倉大商店スタートを切りました。横に揃いました。綺麗なスタートです。さあサイレン鈴鹿やはり行きます。サイレン鈴鹿行きます。その横の名村金東も行った。名村金東も行きました。誠ライデン、外の方から大きな拍手を振って外目をつきましてサイレン鈴鹿です。そして名村金東も行きました。この辺先行争いが激しくなるのか。馬群一段です。1コーナーのカーブを左に曲がっていきます。まだサイレン鈴鹿完全と先頭に立とうと今1馬身の差になりました。そして名村金東2番手、そしてアロハドリームとつけています。武豊が完全と逃げました。馬群ちょっと縦長になってきました。飛ばすサイレン鈴鹿、今最初の 600m、 34秒台です。サイレン鈴鹿34秒台の 600m、 早くもかなりリードを奪っています。その後ろです。ゼッケン13番は名村キントーン、さらにゼッケン12番誠ライデン、2番のアロハドリーム、外目をつきまして4番菅野王子、それから石野大王と続いています。真ん中に進まれまして名将有志、そして名将吉家と続いています。この辺は一段になりました。それからあとはバラバラとした展開になりまして、外目をついてトニーザグレート後ろの方から、それからインコースつきましてゼッケン3番のメイプルシロップと続いています。さあ先頭まだサイレン鈴鹿のリードは4馬身ぐらいあります。2番手が13番の名村キントン、そして外目をつきましてゼッケン12番関東馬誠ライデンと続いています。その一方5番手という位置で菅野王子という格好になりました。400の標識を通過した。ちょっとサイレン鈴鹿リードがなくなってきましたが、先頭で直線を向きました。依然サイレン鈴鹿完全と先頭、まだ3馬身のリード、内を通りましたアロハドリーム、内を通ってアロハドリーム、しかし先頭はサイレン鈴鹿、真ん中の方から鶴間がいせ、真ん中の方で鶴間がいせ、しかしもうこれは強い、内を入れる必要なし、武豊が完全と逃げ切り2着に鶴間の凱旋。さあ体制完了です。さあスタートを切りましたグレード2金庫賞ですが、サイレン鈴鹿やはり行くのか。武豊持ったままずっという感じで伸びてまいりました。そして真ん中を通りましてはテーム大嵐、内の方からミッドナイトベッド、現在マチカネフキタルは後方から3頭目あたりを進んでおります。東洋レインボーも中段、タイケールドラゴンも後方から5頭目あたりというところになっています。2馬身から3馬身のリードを持ったままサイレン鈴鹿が一気に先頭花に立ちました。2馬身3馬身4馬身と離していきます。その後ろから東洋レインボー、現在早めに2番手、平円大嵐、この2頭が2番手3番手につけております。1400の標識を通過していきました。さあ先頭から見ていきますが、サイレン鈴鹿が4馬身から5馬身引き離しています。武豊内を通りましてテーム大嵐、その後ろから東洋レインボー、さらにまた馬群が4馬身ぐらい切れました。大きく切れています。ミッドナイトベッド川内博士、その後ろからタイケールドラド名手岡部であります。内を通りまして名将吉家、このレース去年は2着でした。そして菊花賞馬、ここにいましたマチカネフキタルであります。7ヶ月ぶり、現在後方から4頭目であります。さらにまた馬群が大きく切れてプレミアムプリンス連投、そして名村ホームズ先頭から
サイレン鈴鹿までどうでしょうか、後方まで20馬身ぐらいかなり離れています。さあ先頭大逃げ武豊、サイレン鈴鹿が大きく逃げていく圧勝ムードということになるんでしょうか。これを追いかける堤防嵐、それから東洋レインボー、後ろの方の馬群が集まってまいりましたが、内からミッドナイトベッド、マチカネフキタルはまだ後方から4頭目だ。ちょっと大きく場内がざわついております。タイケルドラドも後方だ。さあ早くもこれから400のハロンボーというところ、サイレン鈴鹿逃げる大逃げであります。さあサイレン鈴鹿と武豊大きく逃げて直線に入ってくる大歓声だ。堤防嵐が追いかける、そしてここで東洋レインボーも突っ込んできた。内の方から堤防嵐、そしてタイケルドラド、それからマチカネフキタルはまだ後方から4頭目あえいでいる感じ。これはもう圧勝大楽勝という感じ。武豊強い、本当に強い、逃げて強いサイレン鈴鹿、もう大差のこれは大きな圧勝のゴールであります。勝ったのはサイレン鈴鹿、秋の天皇賞が見えてくる圧勝大逃げ。ゲートが開いた。まずメジロブライトもスーッと出ました。さあサイレンス鈴鹿が行こうというところ、スーッと今日も静かにサイレンス鈴鹿行けるのかどうか、まだそれほど離れていません。内からメジロドーベルでありますが、ようやくこの辺りでピンクの帽子サイレンス鈴鹿がスーッと出てまいりました。今日も静かに先頭に立ったサイレンス鈴鹿であります。東映コスモス、内からメジロドーベルがちょっとかかって2番手、外を通りまして10番ミッドナイトベッドが4番手、内ゴーイング鈴鹿でありますが、エアーグルーヴはちょうど6番手から7番手あたり、その後ろからシルクジャスティスでありますが、メジロブライトは後ろから2頭目といった展開、ローゼンカバリーがしんがりです。13頭が縦長になって、さあ第2コーナーであります。今年もあなたの、そして私の夢が走る宝塚記念でありますが、さあエアーグルーヴは6番手から7番手あたり、先頭は1番人気、一番たくさんの人が夢をかけたサイレンス鈴鹿が先頭です。その差はどうでしょうか。だいたい58秒ぐらいで 1000m を通過。さあここにメジロドーベル、東映コスモス、差が開いていくぞ。1番のゴーイング鈴鹿、そしてテイエムオーラシー、10番のミッドナイトベッド、エアブルーブちょっと手が動いている。それから4番のステイゴールドがいて、優勢トップラン、それからサンライズフラッグが満を持している。メジロブライトがいた、メジロブライト、そして7番のシルクジャスティス、今日はブライトよりもジャスティスの方が後ろだ。そして8番ローゼンカバリー、さあサイレン鈴鹿1頭が飛ばして、あと12頭が固まった。しかし差が縮まってきた。それほど大逃げではありません。まもなく第4コーナー、サイレン鈴鹿、さあどうなんだ、気合はどうなんだ、見ない。さあ後続は差を詰めてきた。そしてブライトはどこへ行ったのか。エアーグルーヴ、メジロブライトはしんがり、メジロブライトはしんがりだ。メジロブライトピンチ、メジロブライト大ピンチ。サイレン鈴鹿先頭、ステイゴールド来た。ステイゴールドが差を詰めてきた。そしてサンライズフラッグ、差を詰める。もう一頭シルクジャスティスが差を詰めてきた。しかしサイレンス、外からエアーグルーヴが差を詰める。ステイゴールド、さあ先頭はサイレンス鈴鹿逃げ切った。そして2着ステイゴールド、サイレンス鈴鹿結局逃げ切った。そして2着ステイゴールドでありますが、審議、このレースは審議。第4コーナーの手前でメジロブライトが大きく後退してしまいました。サイレンス鈴鹿毎日を冠スタート。グラスワンダーやや出がよくありません。的場騎手、しかしそこは知り抜いています。すっと落ち着いて前に持ち出す。後方に下がったのはサンライズフラッグ。乾いた西日を浴びて秋の府中のターフ開幕週。そうです、サイレンス鈴鹿当然行く。問題はペース。そして2番手エルコンドルパサー、田津田はがっしり持ったまんま海老名正義とのコンビ。外目黄色い帽子はランニングゲール、ビッグサンデーもついている。2番手は3頭、有力馬をマークの形か。その後ろテイエム大嵐が真ん中からじわじわややかかり気味か。その外にいるグラスワンダー、早くも盛り返している的場仁との信頼の絆。そしてプレストシンボリが後方、その後ろが2頭いて8番のワイルドバッハ、後方1頭離れましてサンライズフラッグという格好です。問題はペースですが、3コーナーのカーブ、ここまでの 800m をサイレンス鈴鹿それほどちぎってはいない。45秒の後半から46秒というペース、5馬身ぐらいのリードで武豊とサイレンス鈴鹿の逃げ。2番手はランニングゲイルだ。そしてビッグサンデーだ。エルコンドルパサー、しかしその外からはグラスワンダーが早めに出てきた。大木明の向こう側、さあどうだサイレンス鈴鹿に詰め寄ってきたのは外グリーンの帽子、グラスワンダー的場仁600通過が1分5秒。ビッグサンデー青い帽子エルコンドルパサー、さあ真っ向勝負。サイレンス鈴鹿リード3馬身、叩いてビッグサンデー、久々グラスワンダー、エルコンドルパサー海老名、坂を登る。サイレンスまた逃げ、外に少し寄りながらエルコン
スタート前から指名手配を受けました栗毛の静かなる逃亡者に対して、果たして追跡者たちの秘策はあるんでしょうか。もやの向こうのスタート地点、ゲートが開きます。ポーンと白い帽子、サイレン鈴鹿が仮柵が内側に移動したグリーンベルトに向かってずっと上がっていく。さあ期待に応えて武豊とサイレン鈴鹿早くも先頭、そして6番のオフサイドトラップ、ゼッケン7番サイレントハンターが2番手につけていきます。外を通りましてステイゴールドあたり2コーナーのカーブへと入っていきました。早くも8馬身ぐらいの差をつけてサイレン鈴鹿の武豊が行く。これだけ引いても後ろが見えない2番手、ようやく見えてきた7番のサイレントハンターがつけている。これも単独の2番手、その後ろも6馬身から7馬身、6番のオフサイドトラップ、ステイゴールドがつけている。メジロブライトこの位置 TMO なし、ランニングゲイル、外を通りましてグルメフロンティア、内からシルクジャスティス、ゼッケン8番サンライズブラック、そして5番のゴーイングスカが続いています。かなり縦長の展開、まもなく3コーナーの手前、 1000m の標識は果たしてどのぐらいで通過していく。今通過57秒台で過ぎていった。3コーナー飛ばしに飛ばしてサイレン鈴鹿、武豊が行っている。まだその後ろ単独の2番手でサイレントハンターが続いている。後続の各馬大丈夫なのか、捕まえることはできるのか。大欅の向こうを過ぎていきました。サイレン鈴鹿予定通りにちょっとここで手応えがどうなんだ。さあここで抑えるような格好、ちょっとサイレン鈴鹿に故障発生です。なんということだ。4コーナーを迎えることなくレースを終えた武豊、沈黙の日曜日。先頭はここでサイレンスオフサイドトラップ、オフサイドトラップが先頭に立った。オフサイドトラップ外を通ってメジロに口が入る、そしてこの真ん中を通ってローセンターに先頭はオフサイドトラップ、オフサイドトラップが先頭だ。オフサイドトラップが先頭だ。オフサイドトラップ、さあそしてステイボールが上がってきている。先頭はオフサイドトラップ先頭、内の方からステイゴールド、しかしなんと8歳馬オフサイドトラップ、驚きました。オフサイドトラップ8歳馬3連勝で縦の体感。とにかくあの馬のレースをしていたらですね、半マイル46秒で行こうがなんだろうが、後ろの馬は影も踏めないという展開になりますよね。はい、だからどうしても普通というか一般的に考えてしまってたんですね、僕も最初は。このペースじゃ速すぎる、おしまい止まってしまうとか、ね、飛ばしすぎだとかね。でもそれは一般の常識からいくとなんですよね、ただ彼にとってみたらそれは別にハイペースでもなくてね、彼のペースだったんだなと思いましたね。これまでのいろんなレースを見てて、武さんの場合にはね、その1秒もとても0秒1でも寸分狂わないぐらいのペース判断をされると思うんですよ。そういった中であの馬がああいうペースで逃げてね、勝ち続けるっていうのはやっぱり武さん自身も驚きがあったんですね。じゃあそうですね、普通なら最後バテて止まるペースなんですけどね、普通の馬ならね、それがないわけですから、そうなるとやっぱりこれはもう最大の武器だなと思いましたからね。やっぱ人より前にいて後ろの馬よりもさらにいい足を使ったら負けるわけないですからね。そうですね、もうこれは僕は理想だなと思いましたね。競馬関係者100人が選ぶ名馬ランキングベスト10、いよいよ第3位。逃げてやっぱ強いっていうのは究極の競馬の理想の形じゃないですか。すごかったなと思うのはサイレン鈴鹿かな。そのスピードは計り知れない。異次元の逃亡者サイレンス鈴鹿。天才ジョッキー武豊との出会いがサイレンス鈴鹿の真の才能を花開かせる。重賞2連勝で挑んだ98年の金庫賞、彼を止められる者は誰もいなかった。間近で進んでるまだ中段、先頭はサイレンス鈴鹿、逃げて4連勝。圧巻の逃亡劇。続く G1 宝塚記念では武豊がエアグルーヴに騎乗のため、鞍上にはベテランの南井克美。乗り手が変わっても先鋒は変わらない。この後の3番手エア放っている。ようやく外を通ってエアグルーヴ上がってきた。さらにはシルクジャスティス、サイレンスが先頭、ステイゴールド、外からエアグルーヴが2番手に上がるのかどうか。サイレンスが1着でゴールイン。
重賞4連勝で G1 初制覇。そして秋、伝説の G2 が幕を開ける。4戦4勝のグラスワンダー、5戦5勝のエルコンドルパサー、無敗の外国サンバ2頭との初対決に13万人を超えるファンが詰めかけた。サイレンス鈴鹿、このまま逃げ切るか。外を通ってエルコンドルパサー、しかし届かないか。サイレンス鈴鹿だ。サイレンス鈴鹿、4歳2強を消し出して今ゴールイン。サイレンス鈴鹿逃げ切った。エルコンドルパサー追い込みも2着。ゴール後 G2 では異例となるウイニングランを行ったサイレンス鈴鹿。しかし続く秋の天皇賞では不運な事故に見舞われ、志半ばでこの世を去る。別次元のスピードで駆け抜けた伝説の快速馬サイレンス鈴鹿が第3位。サイレンス鈴鹿で僕実は G1 勝ってないんですね、僕はね。だけどパフォーマンスとしてね、本当にいいレースをできたんで、やっぱりそうやって支持してもらえるのかなってありますし、ものすごくインパクトの強い馬でしたね。強烈に残ってますね。関係者もこんなレースする馬今まで見たことないとか、こんなに速い馬味わったことないとか、僕ら乗っててもそうですもんね。なんだこの馬はっていう馬はやっぱりそうやって人を引きつけるところはあるんじゃないですかね。最後にこんな質問をしてみました。ディープインパクトが相手ならどの馬に乗りますか？ディープを敵に回したらサイレンス鈴鹿かな。が嫌なんじゃないかな、ディープに乗ってる人からしたらね。うんと離れそうですしね。どれぐらい道中距離が空くのか。まあサイレンス鈴鹿に乗っててもディープのようなタイプは嫌だと思うしね。どっちもですね。どっちが勝つのかっていうのは見てみたかったです。そうですね。どっちが一緒に走ったらどうなってたでしょうね。かなり縦長の展開、まもなく3コーナーの手前、1000mの標識は果たしてどのぐらいで通過していく今通過、57秒台でついていった。3コーナー飛ばしに飛ばしてサイレンス鈴鹿、武豊が行っている。まだその後ろ単独2番手サイレンス鈴鹿が走っていっている。大丈夫なのか、捕まえることはできるのか。大きなスピードをしていきました。サイレンス鈴鹿、両方のようにはちょっとここは手応えがどうなるか。さあ、ここで抑えるような格好。ちょっともうちょっとかっこよかったけれど日々と道のりを本当は自分っていうらしい。世界中に溢れてるためきっと今はね、まあ最後はねすごく悲しい結末だったんですけど、すごい馬でしたよ。本当に名馬ですよ。この馬本当名馬ですね、間違いなく。進もう